無能殿、具合は大丈夫であるか？ああ、ごめんね、心配かけて。昨日魔界さんと一緒に夜遅くまで話して寝不足なだけだから気にしないでよ。そうか、なら安心したのである。今朝の一件ではまた助けられたな。迷惑ばかりかけて誠に申し訳ない。気にしないでよ。武装さんが僕らのことを思って行動してくれたこと、みんなにも伝わっているから。我はそんな大層な男ではないのだ。いや、こちらの話である。リビングで監視カメラの映像を見ながら食事でもどうだ？監視カメラをまたどうして？いや、本音を言うと我は電子からくりの類に疎く操作ができないから教えてほしいのだ。なんだ、それくらいなら朝飯前だよ。まあもうお昼だけど。でもその前に2階でシャワーだけ浴びてきていいかな。寝汗がひどくて気持ち悪くて。了解である。では我はその間に食堂からリビングへ食事を運んでおこう。今朝魔界殿が作ってくれたブリティッシュサンドが残っているからそれを昼食にするのだ。昨日も作ってくれたやつだね。本当に美味しかったし楽しみだよ。ごめん渋谷さん、大丈夫？こっちこそごめん。ちょっとぼーっとしててさ、監視カメラにずっと寝込んでる姿が映ってたから心配だったけど、元気になったんだね。安心したよ。ありがとう。今からリビングで武装さんとご飯を食べるんだけど、一緒にどうかな？ああ、お誘いはありがたいんだけど、後で行くよ。何か用事でもあるの？このニブチン、あんたの後ろの扉に何があるか考えてみて。ごめん、先にリビングへ行って待ってるよ。バカ。武装さん？ここで待っててくれたの？リビングにいてくれてよかったのに。無能殿、実は大変なことが起きたのである。大変なこと？それは一体？とにかく我と一緒に食堂へ来てくれ。きっと探偵同盟史上最悪の展開なのだ。これって。そう、ブリティッシュサンドが奪われたのである。いや、ブリティッシュサンドだけじゃないでしょ。無能殿、我はどうすればよいのだ。他の探偵に連絡すべきかもわからずお主を待ってしまったのである。どうして僕が？信頼してもらえるのは嬉しいけど、指示なんて出せないよ。今朝は見事な洞察力で我を止めてくれたではないか。無能殿ならばきっと
我を正しく導いてくれると信じているのである。信頼には応えてあげるのが探偵というものだよ、マド君。別に分からなくてもいいんだよ。分からないなら素直に分からないと言えばいいんだ。幸い君たち以外にも探偵は大勢いる。自分なりに考えてみて、できることからこなしていこう。武装さん、まずは監視カメラの映像を見てみようよ。もしかしたら犯人の姿が映っているかもしれないからね。なるほど、さすがは無能殿。なんという冷静で的確な判断力だ。では早速リビングで一緒に監視カメラを確認してみるのである。ちょっと。食堂には監視カメラがついていなかったのである。食堂は広くて目立つし、誰かが危害を加えられる可能性は少ないと思われてたんだ。冷蔵庫を狙われる可能性もちゃんと考えるべきだったね。無能殿、これからどうする？二人で冷蔵庫荒らしの痕跡を探ってみるか？いや、それもいいけど、まずはみんなにこの情報を共有したらどうかな。犯人の動きをみんなで警戒しないといけないし、僕たちじゃ気づけないことも何か気づいてもらえるかもしれないしね。僕は監視カメラの映像で館の中を確認してみるから、武装さんはみんなへの報告を頼めるかな。了解である。そうそう、それでいいんだよ。まずは今の洋館の状況を見ておくべきだよね。今日はみんなバラバラに行動しているんだね。ああ、実は今朝の騒動が終わった後、その場の流れでそれぞれ別行動を取る空気になってしまってな。なんだか今日は迷惑をかけっぱなしで本当に申し訳ないのである。気にしすぎだって。ほら、そうは言いつつも魔界さんと家族さんは一緒に行動しているみたいだよ。他の探偵たちは何をしているのである？社畜さんと文学さんは書斎の本を片っ端から取り出して確認しているみたいだね。美食さんと大和さんは2階のリビングの横の娯楽室の調査をしているよ。ひげふくんは一人で2階の客室を調べてるみたいだね。下道探偵と科学くんの姿は見当たらないや。廊下にいるのかも。無能先輩とバカ、お疲れーっす。どったの？なんだか浮かない顔じゃん。渋谷さん。さっきはびっくりして言いそびれたけどさ、今朝の先輩は結構かっこよかったじゃん。見直したよ。渋谷さん、顔が近い。いいからいいから、バカを止めてくれた報酬だと思って享受したまよ。なんだかんだ先輩はいつも空気を良くしてくれてるしね。渋谷殿の言う通りである。無能殿は
もう十分すぎるほど我々に貢献してくれていると思うぞ。ほら、迷惑をかけた張本人がこう言ってるじゃん。そうかな。それなら嬉しいんだけど。なんだかんだうちらこの島にいる間ずっと一緒に行動してる気がするよね。そうだな。奇妙な出会い方をしたというのに、縁とは不思議なものである。こんな大変な状況で仲良くなれるなんて不思議だよね。魔界さんからの連絡だ。伝えたいことがあるからリビングで待っていてほしいだって。そういえばさっき罠の部屋を一緒に調べてた時、隠し通路の場所が分かったかもしれないって言ってたよ。みんなの前で発表するつもりなんじゃね？それは朗報だ。魔界殿が来るのをみんなで待つのである。魔界殿の様子、何か妙ではないか？確かにさっきから全然動く様子がないね。どうかしたのかな？僕ちょっと上に行ってみるよ。何かあったのかもしれないし。いや、リビングに来いって言われてるんだし待ってよよ。どうせ監視カメラで見てるんだし、何かヤバいことが起きたら助けに行けるっしょ。そうだね。皆さんも魔界さんの連絡でここに？いや、僕らは初めから監視カメラの映像を見てたんだよ。ほら、例の冷蔵庫を襲った犯人を探すために。ついに犯人が動き出したんだね。俺たちがこの洋館から脱出するまでおとなしくしておいてもらえるとよかったんだけどな。魔界さんの発見に期待しましょう。彼はずっと罠部屋の調査を続けていましたから、隠し通路を発見していても不思議じゃないですよ。そうだよね。無能先輩、監視カメラの映像を見て。何？誰かが魔界さんに危害を加えたの？それがわかんないんだよ。うちらずっと見てたんだけど、別に変なものは映らなかったし。渋谷殿の言う通りなのだ。何故か魔界殿は突然苦しみ始めたのである。そんなバカなこと。まずい、トラップが起動する。魔界さんを助けに行かなきゃ。僕は足が遅いからここで監視カメラの映像を見ておきます。何かあったらデバイスで連絡しますので。了解。気をつけてね、科学くん。どうしたんだい？また揉め事でもあったの？魔界さんの身が危ないんです。今から助けに行ってきます。お父さんが。事情は後で聞こう。私はここで文学さんのそばにいるからよろしく頼んだよ。はい。やっぱり外側からでも開かないか。もう壊しちゃおうよ。もたもたしてる暇ないって。今度こそ我々の出番なのである。魔界殿、今助けるのである。
すごいじゃん。これで魔界ちゃんを。何？意味わかんないんだけど、この部屋完全に密室だったよね。扉を閉めた犯人は、魔界ちゃんを襲ったやつはどこに消えたわけ？お前らは監視カメラをずっと見てたんだろ。犯人っぽいやつの姿は見えなかったのかよ。いなかったのである。魔界どもは急に苦しみ始めたし、扉は勝手に閉じていったのだ。じゃあ何か姿の見えねえ透明人間の仕業だって言うのかよ。なんだってんだよ、ちくしょう。どうして守れなかったんだ。落ち着け、ワト君。エンドシーイングに責任転嫁などしても意味がないぞ。エンドシーイングが発動しなかったのなら、それはこの結末を見抜くための情報を得られていなかったということだ。一度訪れた悲劇は変えられない。何を見落としていたのか、それを推理していくしかないんだよ。そんなの分かってます。そんな複雑怪奇な事件どう推理しろって言うんですか。魔界探偵の言葉を思い出せ。落ち着け。オカルトとの付き合い方なら昨日学んだばかりじゃないか。その通りだよ。未来予知なんて超自然的な能力、エンドシーイングにもルールを見出せただろ。どんなに不可解な物事にも必ずルールは隠れている。その隠されたルールを解き明かすことこそが探偵の使命だ。この混乱した状況を鎮められるのは、魔界探偵からオカルトとの向き合い方を教わった君しかいない。そのなけなしの勇気を振り絞り、君がみんなを導け、ワト君。やってみます。ありがとうございます、ホームズさん。みんな落ち着こう。仮に犯人が透明人間だったとしても、その行動や犯行には必ずルールがあるはず。そのルールさえ解き明かすことができれば、透明人間だって捕まえられるよ。無能先輩。見ていてください、魔界さん。透明人間は必ず僕が捕まえてみせます。
死因は失血死ね。罠から逃げきれずに全身を針で串刺しにされたんだわ。ほぼ即死だったでしょうね。でも魔界さんはこの罠の対処方法を知っていたはず。なぜ逃げきれなかったんだろうね。監視カメラの映像を見れば明らかだろう。これは明らかに何らかの毒物を受けた症状だ。立っていられず呼吸に苦しむ様子も見られることを考えると神経毒かもね。神経毒なんていつどこで投与されたっていうんだい？それはわからないよ。なんたって体がスイスチーズみたいに穴だらけだもんな。ケドウさん、趣味の悪い冗談はやめてください。ごめん気を悪くしないでくれ。今回は別に悪ふざけで言ったわけじゃないんだ。これだけ出血と傷が多いとよほど優れた医療の専門家でもいなければ毒がどう与えられたかは判断できないんだよ。犯人はおそらくそこまで計算してこの犯行を計画している。老子探偵を殺したトリックと同様、残忍なだけではなく非常に狡猾な犯行だよ。随分と楽しそうだね。君が犯人なんじゃないのか？おいおい勘弁してくれよ。俺は探偵なんだ。解くべき謎が生まれれば細胞が躍動を始めるのはサガというものだよ。殺されたのが仲間であってもかい？あんたの価値観を押し付けるなよ。俺にとって人間のカテゴライズは自分かそれ以外かの二通りさ。もう男の子ってすぐに喧嘩になって嫌になるわね。さあ早く検視の結果をみんなに報告しましょう。それから監視カメラの映像もみんなで確認しないとね。そうだね。感情的になってしまってごめんよ。私はやっていませんわ。上流階級である私を疑うだなんて身の程知らずにも程がありますわ。これ以上私に質問をしようものなら法廷で争いますわよ。いやだから別に疑ってるわけじゃないって。ただ魔界ちゃんが倒れる直前に家族ちゃんが慌てて外に出ていた理由を知りたいだけで。ですから特に理由などないと申し上げているでしょ。話はこれで終わらせてもらいますわ。なあ、俺たちはあんたの容疑を晴らそうと思って聞いてんだぜ。頭の悪い俺にだって魔界のおっさんが死ぬ直前まで一緒に行動してたあんたが怪しいってのは分かっちまうんだからよ。ヤマトちゃんの言う通りだって。うちや科学ちゃんや社畜さんだってほんの少し前まで罠部屋にいたんだから立場は同じ。ちゃんと事情を話してみんなを安心させてあげようよ。我らはお主を助けたいだけなのだ、家族殿。結構ですわ。私は誇り高きピンカートン家の血を継ぐ者。この程度のピンチは自分で切り抜けてみせますのであしからず。家族さん、ごめんみんな。もうちょっと優しい言葉を使うべきだったわ。しゃあねえよ。きっとあいつにも譲れない何かがあるんだろうぜ。譲れない何かか。しばらく放っておいてやる。おそらく家族くんも彼女なりに魔界探偵の死を悔しく思っているんだ。なんせ自分がもう少しあの部屋にいたなら救えたかもしれないんだからな。協力できる者もいればできない者もいる。組織で行動するというのはそういうものだよ。
そうですね。そうだ、魔界さんと親しかった文学さんは今どこに？文学ちゃんなら死体が見つかった報告を受けてすぐに気絶しちゃったから、うちが部屋まで運んでおいたよ。さすがにあの子には遺体は見せられないよね。このまま事件解決まで眠っていてくれたらいいんだけど。ありがとう、渋谷さん。そうだね、記憶力の優れた文学さんに魔界さんのあんな凄惨な姿は見せられないよ。渋谷さん、僕に力を貸して。この事件を解決するためには君の力が必要だと思うから。やる気満々じゃん。もちろんいくらでも手助けしちゃうよ。トリマ他のみんなと一緒にリビングに行って監視カメラの映像を確認しようよ。手がかり映ってるかもだしさ。無能先輩？急に立ち止まったりしてどったの？大丈夫？ごめん、なんでもないよ。怪しい。ギャルの勘が先輩は何かを隠してるって言ってるよ。ま、言いたくないなら深くは聞かないけどさ、あまり一人で抱え込まないようにね。焦らなくても平気だって。この数日の間に先輩がものすごく成長してること、うちは知ってるからさ。そうかな。そうだよ。初めなんか死体見ただけで青ざめまくってたのに、さっきなんて他の探偵たちをまとめ上げちゃったじゃん。うちが名付けておいてあれだけどさ、早く無能から脱却できるといいね。頑張るよ。分かっているだろうが、先ほど見えた悲劇は決して君の妄想じゃない。遠くない未来で起こる結末だよ。その事実を知るのは君しかいない。悲劇を回避するためにも君の手でこの事件を解き明かすんだ。はい、あんな悲劇必ず食い止めてみせます。私が科学くんから毒入りの花瓶のことを聞いている場面だね。はい、食堂でお水をいただいている時にふと気になって花瓶の水も調べてみたんです。すると花瓶の水から毒が検出されて、すぐに社畜さんへ連絡をしました。2人以外に誰か人影は見ませんでしたか？この時は特に見ませんでしたね。まさかヤマトさんが近くで聞き耳を立てているとは思わなかったよ。その結果が朝の騒ぎというわけですね。音がないのにうるさくてうざい。このカメラが音を拾わないタイプでよかったわ。改めて見るととても恥ずかしいのである。もう十分反省したから勘弁してくれよ。無能くん、見事なまでにベッドに倒れ込んだまま動かないね。武装さんたちを止めた後、
急に気分が悪くなっちゃって。無能さんはこの後自分の部屋で寝込んだまま事件直前まで動かなかったことを確認しました。この事件では容疑者から外していいと思います。同時刻、私たちは魔界さんの作った朝食をいただいていた。10時頃までは無能君以外全員揃っていたと記憶しているよ。10時頃、僕は下道さんと一緒に食堂を出て罠部屋の調査に訪れました。なんだか珍しい取り合わせね。2人で何を調べてたの？部屋の各辺の長さだよ。ほら、1階のリビングと2階の罠部屋って間取り的に同じ位置にあるだろ。それぞれの辺の長さまで同じなのかどうか調べていたのさ。調べてみたところ、どの辺も全く同じでした。天井の高さまでまるっきり同じです。別に同じ間取りの部屋なら当たり前のことではないのか？普通の家ならね。でもほら、この洋館は1階と2階をつなぐ階段が長いだろう。普通は1階の方が天井が高くなる方が自然だと思うんだ。考えられる可能性は1階の階段が2階に合わせて低く設定されていることだ。つまり1階と2階の間には本来なら不要な空間が生まれていると考えるのが妥当だね。それって多分床から飛び出してくる針のためのスペースじゃね？あれだけ長い針だもん。どこかにしまっておくスペースがいるっしょ。なるほど。普段は1階と2階の間のスペースに引っ込んでいて、罠が起動中にだけ飛び出してくるってわけだね。この記録の通り、僕たちは12時頃に飛脚さんと入れ替わりで罠部屋を後にしました。それから俺は書庫に行って犯行時刻までずーっとこの洋館の資料を読んでいたよ。監視カメラに映っているから確認してくれ。飛脚くんはこの部屋で何を？実は食堂で考え事をしていたら、ふと扉の構造が気になって個人的に調べに来たんだ。扉の構造に何かおかしな点があったの？うん、本当に些細な違和感なんだけど、この洋館はフロアごとに扉の設計が違うみたいなんだ。同じ客室でも1階と2階では扉の大きさと材質が違ってね。逆に同じフロア内なら罠部屋と客室のように全く趣向の異なる部屋でも同じ扉が使われているんだよ。それは確かに作為的だね。別に扉を揃えるルールなどはないけど、フロアごとに分けているのは何かしらの意味合いがあるかもしれない。よく覚えておこう。それから30分くらい扉を調べた後はもう一度各個室の扉を調べに戻ったよ。事件発生までずっと個室を調べていたし、カメラにも映っていたんじゃないかな。確かに事件が発生した時、飛脚くんは個室にいたね。僕と武装さんも監視カメラの映像で見ていたよ。私は食堂で魔界さんと文学さんとこの館の構造について話していた。それからこの映像の通り3人で罠部屋を訪れている。他の部屋はすでにあらかた調べ尽くしたからね。もし仕掛けが残されているとしたらこの罠部屋だと予想したんだ。成果はあったんですか？なあ、罠以外に仕掛けがないことが分かったよ。部屋の構造的に隠し扉が隠れている様子はないし、科学君も推理していた通り床下には針が収まるスペースしかないからね。当てが外れたと思って文学さんと私は1階へ移動したんだけど、魔界さんだけはずっと一人で床を調べていた。彼はこの時すでに隠し通路の場所に気づきかけていたのかもしれないね。社畜さんたちと入れ替わりで僕はもう一度罠部屋に来たんです。家族さんと渋谷さんが車椅子を押してくれたおかげで楽に2階まで上がることができました。ありがとうございます。
さすがに仲間として見過ごせないよね。3人は何の調査でわな部屋に？実は僕も飛躍さんと同じで扉の違和感に気づいたんです。うちは科学ちゃんに付き合っただけだよ。雑談する雰囲気でもなかったし、全然力になれなかったけどね。ちなみにうちの聞いた限り、家族ちゃんもわな部屋に用があったみたい。なんか部屋の隅に置かれた花瓶に興味津々だったな。そうそう、ちょうどこの辺りで魔界ちゃんが隠し通路の謎が解けたかもしれないって言ったんだよね。テンション上がりすぎて魔界ちゃんに抱きついちゃって、家族ちゃんにはしたないって怒られたわ。家族さんも嬉しそうでしたけどね。そうそう、自分の手柄みたいにおほほほ笑ってさ、マジウケたよね。この映像は来るな。うちがそのまま残ってたら助けられたかもしれないのにさ。僕も魔界さんの言葉につい安心して調査を中断してしまいました。僕がもっと部屋の異変に注意していれば、あるいは。気が緩むのも仕方ないよ。映像を見る限り特に部屋には変わった様子も見られないしね。やっぱり犯人らしき人の姿は映っていなかったね。この映像と皆さんの話を取りまとめると、魔界さんに異変が起こり始めた14時半にわな部屋にいたのは家族さんのみ。直前まで一緒にいた渋谷さんは無能くんの誘いでリビングへ行き、科学くんは食堂へ飲み物を取りに行った後、リビングへと向かった。俺は食堂の冷蔵庫を調べている時にガックンと鉢合わせてね、2人でリビングへと向かったんだよ。俺たちに続いてリビングに来たのは社畜ちゃんと文学ちゃんだ。実はリビングへの道すがら階段を降りてくる気配を感じたんだけど、あれは社畜ちゃんたちだったんだろうね。私と文学さんは事件の起こる1時間ほど前からずっと書庫で調べ物をしていたよ。互いのアリバイを証明し合えるはずだ。それを言うなら俺と姉さんもだぜ。俺たちはずっと一緒に行動していたしな。13時頃から犯行時刻まで娯楽室を2人で調べていたわ。監視カメラの映像にもバッチリ映っているはずよ。僕はずっと客室で一人だったけど、監視カメラには映っていると思う。さっきも言った通り、客室で調査をしていた飛躍くんの様子は武装さんと僕が監視カメラで見ていたよ。つまり事件発生時のアリバイが証明できないのは家族さんだけだね。彼女に伝えたらまた荒れそうだな。ほぼ全員にアリバイがあるなんて妙だな。同感。監視カメラがあるとは言っても廊下にはついていなくて視覚は少なくない。ここまで見事にみんなのアリバイが証明されるだなんて、もはや作為的としか思えないよね。下道殿、つまりどういうことなのだ。難しい言い方をせずストレートに言ってほしいのである。つまりね、この事件の犯人、透明人間は監視カメラを自らのトリックにしようとしたと考えるべきなんだよ。まさか抑止力となるはずだった監視カメラが犯行に使われるなんて、
皮肉だよね。がっくん大丈夫？傷ついてる？僕が監視カメラを作ったせいで。そうだよ。君のおかげで犯人は正体をばらさずに魔界探偵を殺せたんだ。これもそれも君の作る発明品。ああ、ブレンズだったかな。君の親愛なる友人たちのおかげだね。君には素質がある。君のせいで死んだ魔界探偵の分まで。これからもっともっと必死。やめろ下道探偵。仲間をいじめてんじゃねえぞこら。科学くんは悪くないよ。下道探偵の言うことなんて真に受けちゃダメだ。そうだぜ。お前がいいやつだってのはみんな分かってるんだ。俺たちで力を合わせて透明人間の野郎をぶっ捕まえてやろうぜ。無能さん、ヤマトさん。ありがとうございます。ですが、僕の作った監視カメラがこの事件を引き起こしたことは事実です。制作者の責任として魔界さんの仇を必ず僕が取ってみせます。また事件を解き明かした後にこのリビングでお会いしましょう。面白くなってきたね。何笑ってんだてめえ。次にあんなふざけた真似したらぶん殴るぞ。どうして科学くんにあんなことを言ったんだよ。彼を傷つけてお前に何の得があるんだ。傷つけるなんてとんでもない。むしろ得があるのはがっくん自身だろ。ああ、彼は俺に責められたことで自身の発明が人死にを招きうると学んだ。がっくんはもっと素晴らしい探偵に成長するに違いない。探偵こそが命の重みをもっと体感すべきなんだ。俺も君たちももっともっと感じていこう。命ってやつをさ。ああ、そうかよ。じゃあまずはてめえを半殺しにして命とやらを感じることにするぜ。はい、ストップ。仲間同士で喧嘩はのんのん可愛くないわよ。羽さん話してくれ。俺の勘が下道の野郎は放っておいちゃやべえって言ってんだ。大切な戦力を削る気？私たちはこれから全員で魔界ちゃんを殺した犯人を見つけ出さなきゃならないのよ。それに下道ちゃんの言葉にも一理あるわ。良かれと思った行動が悪意ある人間のつけ込む隙を許しちゃうことはいくらでもあるの。さすがは美食ちゃん。俺の言いたかったことを端的にまとめてくれたね。あなたは言い方がまずすぎるの。いくら栄養たっぷりの料理でも見た目がひどかったら誰も食べてくれないのよ。言葉も料理も見栄えが大切だってことを忘れないでね。そいつは失敬。よくよく肝に銘じておく。すまねえ姉さん。確かにムカつく野郎だが、今は透明人間を見つけ出すことの方が先決だよな。頭を切り替えて捜査に集中することにするぜ。その息よ。透明人間が相当に頭の切れる人物なのは間違いないわ。私たちも全力で挑まなきゃね。社畜さん、今回の事件に下道探偵は無関係なのかな。わからない。今回はほぼ全員にアリバイがあるから何も言えないというのが正直なところだね。それに気になるのは
魔界さんが見つけたという隠し通路のことだ。犯行のタイミングから考えるに、今回の事件の目的は隠し通路を私たちに周知させないことだろう。そうなると、つまり犯人は僕らをこのまま洋館に留めたいってこと？わざわざ冷蔵庫の食料を潰したことを考えると、このまま餓死することを狙っているのかな。でもそれにしては。なあ、仕掛けてくるのが遅すぎる。冷蔵庫の中身の処分ならローシさんの殺害時に済ませておけばいいのだからね。社畜さん、飛躍くん、これから僕たちで協力して捜査を始めませんか？そうすればきっと他の探偵たちも手を貸してくれると思うんです。君だけならいいんだけどね。申し訳ないけど、今回は単独で捜査をさせてほしいな。みんなにアリバイがあり、誰もが疑わしい状況だからね。万が一にも罠に引っかかる目は取り除きたいんだ。そうですか。飛躍くんはどうかな？僕は一人でもう一度客室の扉を調べてみるよ。きっと隠し通路の謎を解く鍵は扉の違和感にあると思うんだ。僕がもっと早く隠し通路を見つけていれば、魔界さんも犯人に狙われずに済んだかもしれない。この謎を解くことが僕の義務だと思うから、もし手がかりを見つけたら探偵デバイスで逐一報告するね。どこに敵が潜んでいるかわからない。君たちも気をつけてくれ。結局またこの3人で行動するってわけね。無能殿、我はお主が言う通り協力が大切だと思うぞ。ぜひ我の力を捜査に生かしてほしいのである。他力本願かっつーの。まあうちも一人じゃ何もできないから指示が欲しくて残ったんだけどね。んで、無能先輩はこの事件をどう捜査していこうと思ってるの？右も左もわからないうちらに教えてよ。落ち着け、ワト君。君が混乱していては2人も不安がってしまうよ。君も今実感した通り、事件には謎が山ほど存在する。手探りに捜査をしようとしてもうまくいかない。故にまずは推理すべき点、ミステリーポイントをまとめるんだ。君がこの事件で最も解決すべきだと思う点を端的にまとめてみろ。現状、この事件で解くべきポイントは3つあると思う。まずは一人でに閉じた扉。まるで透明な人間が閉じたようにも見えるこの扉のトリックを解き明かさないといけないよね。2つ目は2つ目は2つ目は隠し通路の場所。赤井さんはおそらく罠部屋の仕掛けに気づいたせいで殺された。彼の気づいた何かを知ることがきっと事件解決の糸口につながるはずだ。そして3つ目は赤井さんに神経毒を投与した方法。監視カメラで監視された状況の中でどうやって魔界さんに毒を与えたのか、その方法を導き出す必要がある。この3つの謎を解くために僕らはまず監視カメラの映像をもう一度確認しよう。きっとそれがこの事件の謎を解く上で大切なことだ。
うしたの2人とも。そんな固まったりして。いやー、なんかリーダーの姿が重なっちゃってさ。今の姿はまさしくリーダーの貫禄であったぞ。他のみんなにも見せたいくらいなのである。いや、そんな。うちは無能先輩のことを信じるよ。何か手伝えることがあれば何でも言ってよね。今ので改めて我の感性よりも無能殿を信じるべきだと確信した。我は無能殿の手となり足となり全力で協力するのである。ありがとう2人とも。まだ少し自信は情けだったが、なかなかグッドな取りまとめだったよ。さあバト君、ここからが本番だ。初日に私が教えた通り他の探偵たちに指示を出していこう。君が介入しない限りエンドシーイングで見た未来の悲劇は防げないのだからね。わかりました。見ていてくださいホームズさん。最悪の悲劇を僕の手で覆すんだ。